これから北海道は戦場になる。人を殺せば地獄行きか。だったら俺は特等席だ。覚悟がないなら諦めろ。弱い奴は食われる。26年式拳銃部届くはずがない。俺は博打が好きだ。お前らにかけてやる。服を脱がせて埋めておけ、月島。はい。月島さん、あいつちゃん、矢筒と山刀と小刀も全部捨てるんだ。この石頭、確実に叩き割る自信はあったのかい。兵を集めろ。我々の戦争はまだ終わっていない。手を組もう、牛山。第七師団とやり合う。そして入れ墨認否はどこに隠した？試してみるか、俺が不死身かどうか。お前の寿命のろうそくは私がいつでも吹き消せるぞ。何と手にして、何と失って。私はすでに父を無残に殺されている。危険は覚悟の上だ。おい、また行くな。杉本、私たちで金塊を見つけるぞ。俺は不死身の杉本だ。